はい、皆さんこんにちは、こんばんは。いつもご視聴ありがとうございます。串谷ライディングメソッド、ライテクを学ぼうの小川です。これからバイクに乗りたいと思う方へ、この動画が少しでも参考になれば嬉しいです。第13回はギクシャクしないスムーズな発進です。はい、発進ですが、皆さんできてると思うんですけど、ちょっとしたコツを覚えるとスムーズに発進できますので、今回はそのコツをお届けしたいと思います。今更でちょっと恥ずかしいんだけど、発進するときって、はい、実は演奏するんじゃないかなとかっていつも思いながら、何かしら緊張しながらスタートしてるんですよ、はいはい、やっぱりアクセルとかクラッチの使い方が良くないですかね。やっぱストップアンドゴーって日本の、ね、道を走ってるとすごい多いじゃないですか。やっぱ見てても発進してすぐフラフラしてる方とかよく見るんですけど、そう緊張しちゃうんだよね。そうなんですけど、結構そのアクセル操作とかクラッチ操作だけじゃないところにもコツがあるので。え、そうなんですか。はい、結構街中でよく見るのは、こう足を両方ついてこうやって信号待ってる方なんですね。そうですね、なんか本当はブレーキ踏んでろとか言われるんだけど、こうするとやっぱ車体がフラフラしちゃうのと、フラッと来た時に腕で押さえちゃうので、どちらかというとやっぱちゃんとリアブレーキを踏んで片足を接地しておく。なるほど。そうするとそうですね、もう 腕からも自然と力が抜けるので、あ、こういったフォームをちゃんと作ってもらった方がいいと思います。腕に力を入れるなってよく言われるけど、そういう足つきとかも結構影響するんですね。そうですね、やっぱ片足ちゃんとついてると、もうこの辺だけで下半身でちゃんとバイクホールドできるので、その辺を意識して信号待ちとかしてもらったらいいと思います。でもやっぱりアクセルやクラッチ操作もコツはあるんでしょ。そうですね、ありますね。よくありがちな例を、じゃあ2パターンやってみます。クラッチがちょっと長めのバージョンですね。アクセル一定で半クラッチ長めっていうバージョンだったんですけど、なんかエンスト怖いと半クラゆっくりやっちゃいますよね。半クラの時間がすごい長い方が結構多いので、そこがスムーズに発進できてない理由かなっていう。なるほどなるほど、はい。アクセルが開け遅れるパターンですね。一回失速するような感じになっちゃうので、その前にちゃんともうちょっとアクセルを開けてあげた方がいいかなと。でもビッグバイクのせいか意外とちゃんと動いちゃうんです ね、 もうこのバイク特に特殊だと思うんですけど、 1300cc やってね、トルクもすごいあるので、正直クラッチ離すだけでもアイドリング状態で走っていっちゃうんですけど、排気量がもうちょっとちっちゃかったりとか、ツインのエンジンとかシングルだとやっぱそこで演奏しちゃったりするので、スタートしたらちゃんと開けてあげるっていうのも意識した方がいいかなと。クラッチもあんまりゆっくりつなぐっていうよりは、途中までもうちゃんと離しちゃって、駆動がかかったとこからもうすぐに離すっていうところで一緒に開けてあげるっていうのをやってあげると
上手にできると思いますんで、ちょっとやってみようかなと。スタートします。スタートします。なんか力強い感じですね。そうですね、回転が落ち込まずに加速していくっていうのが多分ポイントかなと思うので、最初ちょっとねアクセル開けるの怖いかもしれないんですけど、やっぱりクラッチミートと同時にアクセルちゃんと開けて発進していくっていうのが上手な発進のコツかなと思います。はい、今はねスタートするところまでやったんですけど、スタートした直後にちょっと気をつけたいポイントがあるので、ちょっとその辺を紹介したいなと思います。はいはい。まずスタートするとこちらの足がですね、左足が多分ブラッと一旦するんですけど、それはもうしっかりすぐステップに乗せます。乗せて車体をこうちゃんと2グリップする感じですね。そんな強く挟む必要はないですけど、ちゃんとつま先前に向けて車体をホールドできるような形にして、その直後にちょっとだけ後ろに座ってあげるような感じで意識してもらえると、バイクをホールドしやすいかなと思います。